その小林の対戦相手が決まります。決勝進出は果たしてクンスか、それともブアカオか。この戦いは第2ラウンドからご覧いただきます。赤がクンスック、そして青がブアカオ。クさん、はい、先ほどの1回戦の両者の戦い見て、はい、どうですかね、まあ、どちら優位とも一言では言えないでしょうが。いや全く予想もつかないですね。そうですか、はい、藤原さんはこの1回戦見る限り両者のスタイル個性っていうのはどんなところに感じますか。この赤の方がその首相撲の展開が多かったですよね。そうですね、この青の選手も全部使えますからね、うん、だから最終的にこの組打ち、この膝蹴り、これがほとんどこの試合のこの前提をやってくるんじゃないですかね。なるほど。まあ、逆に青のブアカオの先ほどの対戦相手がちょっと変則的なパンチャーだったので、果たしてこのクンスク、赤のクンスクに対応できるかなんですが、まあ、ここまで見ていると同じ戦い見せています。